はい、インディーズバンドルームさんのリーダーコート、ボーカルのランです。こんにちは、こんばんは、おはようございます。ということで今回なんですけども、はい、さあかねてからこれもコメントでたくさんいただいておりましたけども、はいはい、浜田真理さんのステイゴールドという曲をね聞いてみようかと思います。これ確かに結構多かったっすよね。結構多かったですね。これを聞いてくださいみたいな。あのこれはあれちゃうかな、あのラウドネスの高崎明さんが、あのインパクト結構ある、はい、はい、ギターを弾いてるということで、これもロックなんですかね、はい、ちょっと僕ももうほぼ聞いてないんですけど。ゴリゴリのロックですか。ゴリゴリかな。ちょっとこれ聞いてのお楽しみになりますけども、楽しみ、ね、これがねやっぱりコメントすごく多くて、はい、私もそ の, あの曲名何回も見ました、うん、見たでしょコメントで。どんな曲なのかなとか思って、ね、はい、なんかねやっぱ浜田真理さん人気ですよね。なんか我々がこうやってパッて動画出すだけで結構うん、再生ビューっていってるので、はい、なんかすごい人気だなと思って。いね、私お名前だけはすごいよく聞いてたんですけど、うんうんうん、実際その歌唱だったりが曲っていうのをもう、うん、ほぼ聞いたことなくて。そうやね、俺もそうやね、はい。で、なんやろ、若干やっぱ世代がちゃうんやな、うん、10個ぐらいちゃうんかな、多分その聴いてる世代っていうのが、まあ、はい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 、で、結構その10個って違うかったりして、僕はちょっと遡らないとこの浜田真理さんには出会えなかったんかなっていうのがあって、でもなんか CD ですごい、あの当時レンタル CD よく行ってたんで、はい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 、横に名前はよく見てました、浜田真理さんをね、うん、で今日はその早速ステイゴールドという曲をね、はい、聞いてみようかと思いまーす。はい、お、あ、高崎明さんキラーの、この会社すごいすごいな。何これ、うわ出だしからかっこいいな。おみ足が、おみ足がちょっとこれそってそそられる。綺麗な。この会場なんかの神殿みたい。音重っ。めっちゃヘビーやな。マリさん、マリさん、高い、出えへんわ。うわー、すげーなスタイル、かっちょええ、かっけえ、うわこういうの大好きやバチメタルや、ギャンギャンやってるんですよ、ギャンギャンやってんの。ちょっとこれ前の席で見てる人いいよね。ねえ、うお、サビのところで声張り上げると思いきや、うん、ちょっと下がる、うん、みたいなね。これマッピングでちょっと神殿みたいな感じにしてんな、ね、うわ迫力すげえな、うまっ、うわげうわライトハンドね、これ高崎さんのもう代名詞やからな。あ、うん、やってる、すごいな、こんな重い音の曲やってる人ってなかなかいないですよね、女性でね。ギャンギャンゴリゴリやな。すごい弾き方やな。ちょっと縦が構えで、そうそうそう、ちょっとなんかね、綺麗よな、いいな弾いたいてはりますよ、弾いたいてはる、さらにさらに上がってるよあ、スイッチです、スイッチしてるんですね。どのようになってるんですかこの人あっとギターと暴れてます
いな。いや、このロングトーン、えぐい、えぐい、これインパクトありやな。これ最初と最後の立ち姿一緒なんですけど、かっこよないです、こうやって。よく、やばいな。うん、まだ終わり。ドヤ顔してます。まだ終わらない。粘るな。まだ終わらない。まだ終わらない。かっけーな、はい、ステイゴールドです。あの 2回目のサビのところえぐいな。やばいっすね。あのスイッチするところでしょ。うん、スイッチするところ、もうなんか、いや、もう来るとは思ってましたけど、おお、秘めて秘めて、隠して隠して、じらしてじらして、最高まで来ましたっていう時のあのもう爆発力、やばいっすね。浜田真理さんを見るとね、ランさんがほらジュリー見るときみたいになるんですよ、僕。あー、まあでもこれはね、なんか気持ちわからんでもないですけどね。めちゃくちゃ好みなんですよね。あのパンツ見えるんちゃうんかぐらいの短さでしたよね、これ今回見たやつ。浜田真理さんのスタイルのいいところは、細すぎない、太すぎない、ちょうどええいうところでね、もう完璧なんですよ。ねえ、この声、ねえ、いやー、これやっぱすごいな、うん、すごいすごいです。あのすごいとしか言いようがない。もうでもやっぱなんかこれでもバチバチのメタルやもんね、これ本当に。あの重低音の重さですよ。なんか歪みの、まあ、ギターのね、入れるんですけども、結構なメタルの音で、ドンドンドンみたいな。そうですね、ほんまのメタルの音で出してるから。あれって正直あの鋭い声の人じゃないと浮くんすよ。あの重低音の聞いた曲って。浜田真理さんはやっぱり声が個性的なんで、あのちゃんと抜けるんですよね。そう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 、こういうメタル歌っても抜けるのと、やっぱり鋭さも持ってる声質されてるんで、やっぱ合うんですよね、女性の声でもこの感じの曲が。いやー、なんかそれはもう倍音の賜物っすよ ね。そんだけの多数の倍音持ってる浜田真理さんだからこそこういう曲が歌えるっていうのはあるんですけど、コーンってね、音負けしないし、でもやっぱあのサビがセーガーって言うてるところ、なんかもうギヤーってずっと伸ばしてるじゃないですか。やばい、やっぱりね、メタルは高い方がええっすね。うん、メタルはやっぱり声高いところがないと締まらん。そう、そう、高くて綺麗にビブラートいかにできるかっていうところが結構大事かなって私は思うんですよ。だからやっぱりね、このね、歌ってる最中やっぱりカッカがちょっとカッカが、でもう小暮カッカヒュヒュヒュって出てくるんですよ。やっぱりその要素って迫力出すためにはいるんかなと思ったらね。メタルはやっぱりね、いりますね、この部分は。あの高音のあのカーンいくとこね、すごい。これでも姉妹ですごいよね、その姉妹がスイッチしてんねんけど、もうパッて聞いただけで絶対分かれへんもんな。うん、分かんないです、分かんないです、どっちが歌ってるかっていうのは。だからなんか録音にも参加してるらしいんで、ね、その妹さんのマリさんの方が。でもその場合やと音しか聞かんかったらほぼ分からんよねって。よっぽどもう何十年聞いてきたマニアにならんと判別つかへんよなっていう、ね。だって後ろで歌ってるマリさんの声もそっくりやと思うな、うん、そのスイッチできるってこれ新しい技ですね。なかなかスイッチして、そう、なかなかテイストが変わらへんから、ねね、これ違う人とやるとそのスイッチした段階テイスト変わるじゃないですか。でもこの姉妹でやって、同じ声の姉妹でやってるから、テイストが変わらずこうスイッチする。だからすごい飛び道具になってますよね、初めて聞いた人ちょっとびっくりすると思うんですよ、ずっとなんかその音量のあるところ全部浜田真理さんが歌ってると思って見てたら、あれ口の動きちゃうけど誰歌ってんのよこれ、え、誰誰誰ってなるじゃないですか絶対。私が最初それやったんで、え、誰みたいな。これなかなかいないですよ、スイッチでできる人って、
ね、普段コーラスでやってる方が急に前に出てきたりとかっていうのがありますし、これはやばいわ。高崎明さんとのこのええ感じですね、この、ええ、個性と個性のぶつかり合いっていうのが、ええ、なんか頭の血管切れへんかなって思いますね。いつもあのサビのイエーみたいなところ、やばいじゃないですか。いやなんかでも素敵ですね。でもそれをね、なんかしんどそうに歌ってない浜田麻里さん、うん、すごないです。だいたいここ筋立ててるとかここの筋ぶっちゃってるとかなるじゃないですか。人間ってあんだけ声張り上げてやってたら、うん、ないっすよ。ちょっとなんか体の動きが出るにしても、うん、顔はまあ至って普通みたいな。いやでもこれぐらいの個性なかったらあの個性派ギタリストも呼べないですから。呼べないです呼べないです。自分がちゃんとあるから、個性があるから高崎明さんを呼べるんですよ。持ってかれますって。全部持ってかれるね。あの個性派ギタリストなんで、うんうん、だから持ってかれるんで。今だけいないですからね、あんな個性派ギタリストって。でも当時はこういうギタリストがひしめき合ってたんで、まあまあ、ね、うん、濃い人たちが、濃い人たちひしめき合ってた時代なんで、なんかギターの弾き方も結構特徴的な人が多いですね。そのパフォーマンスだったり、その構えだったりとか、うんうんうん、ねえ、わあでもやっぱすげえなこれ。ね、僕のその、うん、希望としては今の時代でそういうギタリストとして出てくる人が出てきてほしいなと思うんですけどね。なかなかいないですね、こういう感じの。どうなんですかね、濃いの。時代的にあんまあかんのかな、受け入れられへんのかな。そういうのを求めてない世代が増えてきてるのは増えてきてますよね。濃いのね、うん、もうだってこの頃高崎明さんもちろんのこと、うん、その、まあ、布袋さんとかさ、うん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 、X 秀さんとかさ、もう濃い人たちが出てきたじゃないですか、うんうん、チャーさんとかもうちょっと前ですけど。あ、チャーさんね、ははははは。この辺ね、濃い人たちがまた出てきたら面白いのになと。好きなんですけどね、意外と濃い人好きなんですよ、ギタリストって。意外ですよね、うん、ほんまに。だから今その僕らインディーズの業界ではあんまり濃いギタリストっていないんですよね、うん、いないですね。ギターはこギター俺はやってるんだってアピールする人って、うんうんうん、あんまいなくて、うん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 、さらっとやっちゃう人の方が多いかなっていう、うんうん、感じはするんですけどもね。いやでもこうえ、これライブの時って一貫、まあ、静かな曲もやってはると思うんですけど、これどんだけ激しい曲をやるんやろ。どうなんやろ。私多分ね、この方のライブ参加者魂抜けたみたいになってると思うんです、最後らへん。一回見に行きたいんですけど ね, ねこれはなかなかチケット争奪戦になりそうで。いやだもうすぐ、もうすぐ還暦でしょ、ねうん、いや見てみたいな。だって迫力もすごいんですけど、うん、やっぱりね、なんかこうお召し物が綺麗なんですよ、うん、次何行きはるんやろかっていうふうなところもちょっと楽しみの一つにはなってくるのかなと思って。やっぱりロックはこうでないと ねなんかあの私の考えるなんかロックとかメタルやってる女性って結構なんかごついファッションする人多いじゃないですか。はいはいはい、なんかこんな厚底履いてるとか重ねて重ねて革みたいなボンテージみたいな感じの服を着たりとかっていうのがあるんですけど、今回シンプルですからね。シンプルなんですよね、うん、シンプルな。これは色で言うと緑かな。あの、まあ緑ね、浜田麻里さんね、終始着てる服装がドレスに寄ってる服装が多いんで、ご自身の良さをしっかり分かった上で世界観自分で作ってらっしゃるんですよね。うん、なんかちょっとあの、まあ、メタルはちょっとこうね、あのなんていうんですかね、エロスっていうところを、まあ、あの出した方がいい、いい場合もあるみたいなこと言ってたじゃないですか。うん、この方ね、エロスの中にもエレガンスもあって、なんかそのなんかいい意味で違和感があるというか、メタル歌ってるのすごい綺麗な格好してるよねみたいな感じなんで。そんなにね、その。うん、ゴツゴツはしてないですね。そうなんですよね。シンプルな衣装が多いけども、はい、でも綺麗でそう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 、きらびやかでっていう衣装を選ばれてる。自分のその体を綺麗に見せる服を結構選んで着られてるので、うん、そうですね。あの普通のハイヒールじゃないですか、履いてるのが、うん、いや綺麗やわ。ええな。えな、おじさん、えな、スライドぐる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 って。いやでも時々下から舐めるようなアングルあった時にちょ大丈夫かなとか思いながら。ないな。うわでもこのこのかっこいいな、この曲、この重点大好きやわ。
ジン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 これね、ライブで聞いた時こう腹にくるんで、この重低音がこれ多分女の人聞いててちょっと失神するって出てくるんちゃうかなと思いますけどね、うん、今あんまりこのギターの音色聞かないですからね、このスーパーヘビーなやつ、そう、スーパーヘビーのここからこう響くような感じで、うん、ズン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 みたいな、これ生で聞いたらね、結構こういうね、音質ね、脳みそにくるんですよ、うん、みたいな。まあでも高崎明さんといえばね、やっぱもうそういうギタリストですから、ね、もうなんかゴリゴリのロックを貫いていただきたいです、まあ、でも何でも弾かはるんですけども、まあ、メインはこういうメタリックな感じですね、重金属系の、音が多いですけどもね、うわあ、でも見に行きたいな、見に行きたい、見に行きたい、このね、今ちょっと静止画になってる姿がええなと思いながら僕は見てるんですけど、ちょっとこう、かこう なんかの前かがみな感じでちょっとね見てるんですけども、このでもいいですね、この髪型もすき家はなんかこうここでちょっと巻いて、ちょっと巻いてる感じ、ちょっとゴージャスな感じがして、そうグラマロスな感じがね、色白はいいですよ、色白は持って生まれのもんなんで、でも色白はいいですよ、うん、まあでもすごいですね、全体的にこのこの個性があるからでないと、やっぱり高崎明さんとね組んでやるっていうのって、ね、やり合えないですよ、難しいですからね、うん、うん、このギターもやっぱりあれですし、今ちょっと見た目も結構派手な見た目されてるので、やっぱりこの高崎明さんと組むのってよっぽどでないと、ね、前見たやつ服装なんかすごい、うん、すごい服装されてたじゃないですか、うんうん、で今回は髪型みたいな、髪型レゲエチックな感じなんかドレッドみたいな頭してるんですけど、うん、やっぱ弾き方も独特ですもんね、弾き方は結構粘っこい弾き方されますね、音符をそのままなぞるような弾き方あんまりされないんじゃないかなって、まあ、僕もそんなにその高崎明さんのギター聴いたわけじゃないですないですけども、ちょっとこれを聞く限りは結構粘っこく自分の意思をここに指に出してなってる感じですね、いやーでもこれとかかっこいいな、こうちょっと若干のけどってこう上でフィーってなんか出してるところとかね、やっぱなんかうまいっすよね、俺もやりたいんですよ、ロックやってる時ランさんの横でこなしてギター弾きたいんですけど、もうそれどころやなくなって必死で歌っててこっちに気づいてない、なんかやろうぜみたいな、こんな感じで弾いた時に、そうそう、なんかやろうぜ飛んできたらもう全然上の空なんてどっか行って思ってるから、そらもう必死ですよ私は、まあ、ここまで余裕になれたら一番いいですけど、そうやっぱりこうなんかこう並んでこうなんかできたらええなっていうのはありますね、ねえ、うん、すごいかっこいいわ、ということで、ね、今回浜田まりさんのステイゴールドという、はい、まあ、とりあえず高音にビビって、美貌にもビビって、ね、あとその個性のある高崎明さんと共演できるのはすごいなと思った、共演っていうか本当になんかいい意味でですよ、やり合ってる感で、ということで、今回ステイゴールドという曲を聴いてみましたということで、はい、これぐらいにして終了したいと思います。はい、皆様もしよろしければチャンネル登録の方よろしくお願いいたします、はい、ではでは毎日見てよ、ありがとうございます。いいなぁ、ちょっと今この静止してるところは結構際どいところで静止してるよね、これ上げて戻るから裾上がっとうしねっていう話で、いやーかっこええわ、まあ、こんなん前の席で見てたらもうちょっとねえ、うん、でもやっぱ浜田まりさんって歌唱力あるんで、なんかあんまり曲調選ばなさそうですよね、うん、どんなロックでもやりますみたいな、うん、なんかロックはロックでもなんかここのジャンルは無理よねっていうのがなんか出てくる人結構多いんですけど、やっぱりでも魅力ここの高音よ ねこの音出す人っていないもんね、いないですいないです、あのなんていうんですか、音は出るにしてもその高音が不快であるかどうかっていうところが結構女性ってキーポイントだと思うんですけど、うんうん、でもこの時代のロックを歌う女性歌手でこのキー出てる人、うん、パッと出てこないですね、出ないです出ないです出ないです、ああ、全然出てこないですね。どっちかというと、ドス聞いた系の方が多いですね。ちょっとザリザリでって感じの、うんうん。で、ポップスの歌手とかでも、一応この音程出る人いるんですけど、うん、もうなんせキーンっていう要素が増えて、うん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 、やかましい音になっちゃうんですよ。耳にキンキンするやつか。ガーみたいな。うん、
井さんの場合はその高音成分出てるのは出てる、高いとこでもしっかり低音の部分が出てるんで、うん、あのキンキンしないし結構広がりのある高音、まあ、いわゆる田中正幸さんと一緒ですよね。だからね、うん、音で言うと分かりやすく言うと同じ音程でもエレキギターで弾くかバイオリンで弾くかの違いなんですよ、うんうんうん、これってそうです、ね、だから浜田真理さんってバイオリンに近いんですよね、うんうん、その心地よく高音が聞く、うん、でエレキで高い音弾くと結構キンキンするでしょ、キャンキャン言いますもんね、あれね、うん、まあ、そんな感じで大体分からない人は捉えていただいたらいいかなと思うんですけど、うん、でバイオリンってちょっとそのやっぱりこう吸ってるから吸った音が入るでしょ、はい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 、あーはははは、あれによく似てるんですよ浜田真理さんの声って、その弓でこう弾いたような声っていうか、まあいわゆるなんかザラッとした部分、粒の細かいハスキーボイスです ねちょっとだけ、あのそれがいいんですよ、息の量めちゃくちゃ多いタイプのハスキーだったらもうガスガスなるじゃないですか、そうそうそう、あれって、ね、でもあんまりずっと聞いてるとちょっとしんどい時も出たりするんですけど、浜田真理さんはちょうどね中間地点というかね、うん、クリーンでもないしハスキー寄りでもない、うん、なんかちょうどいい感じの中間地点の声出されるんで、ね、聞きやすいんかなと思いますけども、この高音部分を聞きたいがために曲を聞くみたいな感じなじゃないですかもう私も来たら来たここです、うん、その感じ、うん、聞きましたみたいなあ、今日よう寝れますわこれ聞いたらみたいな感じで、クリスタルキングの田中さん待ちに似てるやつやな、本当にそうなんです、だから質的に私なんか似通ってはいるのかなと思うんですけど、いやでもなんか気持ちいいじゃないですかこの方の高音って、うん、綺麗に抜けるし、いいなぁ見に行きたいなぁ、ねえ見に行きたいっすよね、羨ましいわこのこんな席にいる人、まあいろんな意味でっていうことですよね、いろんな意味でいろんな意味で僕も昔あの中島美嘉さんのコンサートは2列目で見たことあるんですけどね、もう近いあの方もそんな身長がものすごくちっちゃいんですよ、あそうなんですね、中島美嘉さんってで、それをこう厚底の靴履いてやってるんですけどね、あーはははは、うん、でもそのこう、ね、2列目からおみ足を拝めたんで細いでしょあの人、細いねえ、すごい細かったけど、なんかもういつ見ても割り箸みたいに細いな足と思って、そうそうそう、なこういう距離で一回見てみたいですね、ねえ曲聞くどころじゃなくなるでしょこうさちゃんと聞きますよずっとって見てまあ男ですからね、それは綺麗なものには惹かれますよ、いやそりゃそうですよ、うん、それはもうランさんも一緒じゃないですか、そうですよ、私もなんかジュリー目の前にしたらってなると思うんで、うん、って言うてるかもしれない、はい、ということで、ね、お仕事でございました、ありがとうございます、あ、なんか落ちた10月